電車の運転士に危険を知らせる特殊な信号なんです。ですから道路からは見えない信号です。電車の運転士に向けた信号です。ですからもしね、踏切に車が閉じ込められてるのを見たとか、そういった危ないことがあったらボタンを押して運転手に危険を知らせてあげてください。早ければ早いほど電車が止まるのが早いです。はい、じゃあ、配ってます。はい。